デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。このビデオでは、HP15AF モデルのバッテリーを交換する手順を詳しく説明します。最初に、必要な工具を揃えましょう。必要な工具は、プラスドライバー、トライウィングドライバー、ピンセット、静電気防止リストバンドです。これらの工具を用意したら、作業を始めます。1、ノートパソコンをシャットダウンし、電源アダプターを外します。2、裏面のネジを外すために、プラスドライバーを使用します。これには、数本のネジが含まれていますので、注意深く保管してください。3、次に、トライウィングドライバーを使って、バッテリーを固定しているネジを外します。この時、力を入れすぎないように注意しましょう。4、バッテリーの接続部分を優しく引き抜きます。もし接続が硬い場合は、ピンセットを使って慎重に外します。ここで、もしこの作業が難しいと感じる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。専門家に任せることで、安心して作業を進めることができます。5、新しいバッテリーを取り出し、同じ手順で接続します。接続部分をしっかりと押し込んで、確実に接続されていることを確認してください。6、すべてのネジを元通りに締め直し、裏面のカバーをしっかりと固定します。7、最後に、ノートパソコンを元に戻して、電源を入れます。新しいバッテリーが正常に機能しているか確認してください。なお、修理前の見積もり提供も行っておりますので、気軽にお問い合わせください。これで、HP15AF モデルのバッテリー交換が完了しました。お疲れ様でした。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。